タさんにいろいろありがとうございます。フェミルクさん、リスナーもありがとう。はい、よはい、8月26日。土曜日ですね。ちょっとコメントさん、エリアルマラピさん、ありがとうございます。キャさん、デイビッドさん、ブルッチさん、コササさん、ツキンバーガーさん、ビビースターさん、ブルームーさん、アッスーさん、ヒロシさん、ビッグウェブさん、ありがとうございます。ビッグエビさん、ありがとうございます。天気ありがとう。ちゃんにごさん、ありがとうございます。かわいいくまちゃんのタワー、 Thank you very much、 ありがとう。ボボボさん、リオさん、グレープフルーツさん、厚崎さん、ホリちゃんさん、さん、すんだまの、すんだまの花火ドクター、ありがとうございます。ホリちゃんさん、シャルル花火、ありがとう。フリチャーさんに順をしたくなありがとうございます。フジャニコさん、お礼を今日ねちょっとできたらいいなと思います。ありがとうございます。今日のタイムテーブル、この時間はね、45分までとなっております。
味がね、まずはちょっと、はい、この30分からの後は出座で、後で調整しようかなって思っております。和弘さん、一寸玉の花火ありがとう。量産金魚ありがとうございます。フレストゲットさんは堀ちゃんさん、そして上ギフトさんは松崎さん、ありがとうございます。皆さんありがとうございます。松崎さんありがとうございます。リッキーありがとう。テイカーさん、ジョルトさん、アナビュー特感ありがとう。デビットさん、サララアナビューありがとうございます。この時間は7時45分までです。で、次の時間が8時25分からでございます。よろしくお願いします。今日イベント最終日、たくさんのお前様など、よろしくお願いします。命大事に頑張ろう。コピーさせられる花火ありがとうございます。早いです、もう最終日です。うん、ソロパネル当たりました、ありがとう、嬉しい。それはうん、そうね、それはいいよね、入れた。浦部さん、シャララ花火ありがとうございます。気にせず楽しく夏大事に頑張っていきましょう。浦部さんありがとうございます。サララの美、 Thank you。 イベント今日までなんです。ぜひ応援よろしくお願いします。命大事に応援よろしくお願いします。本当は楽しかった、こそ本当にこのイベント期間中ね、楽しかったです。おはようございます。お仕事行ってらっしゃい、気をつけて。
花火師のやつ。そうですね、本当に皆さんのおかげでのびちゃん今ね4位でございます。ありがとうございます。アバターね、まあもらっては見たいけど、ロブさん、イス玉の花火ありがとうございます。シンデレラグレースさん、スタマの花火ありがとう。Hi! Oh, thank you for coming my showroom. My name is Nobi. I'm 13 years old. Please push this heart and heart then enter pink. Nice to meet you.笑いをさせられる花火ありがとう。明太さんに受動してありがとうございます。 Thank you。 リオさんもシャレラ花火ありがとうございます。はい、タケちゃんさん、シャレラの花火ありがとう。オリアさんもありがとうございます。おはよう。そうですね、研究生夏の瀬戸内沢の千秋楽まで1週間ぐらいになりましたね。早いです、やばすぎです。もうそんなに時が経ってしまいましたか。なんということでしょう。もう1週間もしたら千秋楽でツアーが終わってしまうので、シャララ花火ありがとう。りょうさん、あ、りょうさんっていう方が2人いらっしゃる、ありがとうございます。一千玉の花火ありがとうございます。早いですよね。広島はなど完売しているというね噂がすごくで入っておりまして、ありがとうございます。たくさんの方がね、私たちの研究生のね、そういうツアー見に来てくださるってことは、もうすごく嬉しいことなので、ありがとうございます。コットさん、一瞬でもありがとうございます。ルルル旦那さんも、シラシラ花火ありがとう。おはよう。ああなるほど、ちょっと遠くて見に行けないとか、お仕事に見に行けなくなっちゃったとか、まあ見に行けない都合があったりする方とか、あとは惜しくも6点してしまった方とかいう方は、ぜひDMM 配信があるのかな、DMM 配信がありますので、ぜひ見ていただけると嬉しいなと思います。よろしくお願いします。楽しみになってきましたね。なんか練習の時はさ、まださ広島公演っていうさ実感がさすごいさ湧いてる感じはさ
なかったんだけどさ、なんかいざもうあと1週間とか3日前とかになるとさ、すごい実感湧いてくるんだよね、ついにっていう感じで。そう、なんか先のように先の本のように感じてたけど、もう早いですね。ウルベさん、シャラシャラおしゃありがとうございます。そうね、まあ程よい緊張感が出てくるのは多分やっぱ当日か前日ですかね。なんかちょっとこうふーってなんかちょっと緊張してるみたいな。そう、人生出演ですね。ポジションとかも変わったりねするのでね、どんな感じになるかね楽しみですよね。まあもうそろそろだなーっていう感じですね。楽しみです。そうね、多分、まあ、ぶつからないことを願いたいです。今までで一番緊張したライブ、そう言われると難しいですね。初日の花だけですかね、が多分一番緊張したかなと思います、今までで。あとはそうね、すごい緊張するとかあんまないので、ほぼ NWB の最後は花だれよりはあんま緊張しなかったかもです。なんかあ終わっちゃう、頑張ろうっていう意志がすごく強かったです。頑張ろうだったです。愛媛公演、そうね、愛媛公演はそんなにかな。そう、みなみさんの生誕祭、頑張ろうっていうのが分かった。マイカーの初日はなんか緊張ももちろんちょっとはしたけど、落ち着いてリラックスしてやった感じだったね。でもやっぱちょっとテンパりそうになったから、前彼女にも緊張してたのかな。緊張してるっていう実感があんま自分は開かないんですよ。そっとなんかっていう感じ、あんまない人なので。そう、森田さん、花たくさんありがとうございます。では、ラジオの終わりをさせていただきたいと思います。
First is Macha さん、 thank you ありがとうございます。 Second is Mizutai さん、 thank you very much ありがとう。 Third is Ori ちゃんさん、 thank you ありがとうございます。 And fourth is Hori ちゃんさん、 thank you ありがとうございます。 Fifth is Shinji Langley さん、 ありがとうございます。 Sixth is Ryo さん、 thank you very much ありがとう。 Seventh is Rurutanda さん、 ありがとうございます。 And eighth is Nukopi さん、 thank you ありがとう。 And ninth is David さん、 thank you ありがとうございます。 Tenth is Urabe さん、 ありがとうございます。 Eleventh is Atari さん、Thank you very much ありがとうございます。 10 is カコピニーさん、ありがとうございます。 13 is ツキバカさん、エルマルプさん、 Thank you very much ありがとうございます。では皆さん、次の配信が8時25分から8時45分の間です。ではまたね。 See you. Bye bye.